グロービス学び放題。サクッとわかる GX。 この動画では再生可能エネルギーをテーマに、知っておきたい現在の状況や取り組むべき課題などを解説します。まずはじめに、日本のエネルギー戦略に欠かせない2050年カーボンニュートラルについて知っておきましょう。2020年10月、日本は2050年カーボンニュートラルを宣言しました。これは2050年までに温室効果ガスの排出を全体としてゼロにする、つまり排出量と吸収量を足し引きしてゼロにするという宣言です。この2050年カーボンニュートラルに向けては、温室効果ガス排出の8割以上を占めるエネルギー分野の取り組みがとても重要になります。温室効果ガス削減のためにエネルギー分野の取り組みが重要な一方、2020年代初めの時点で日本の電源構成の7割を占めているのは火力発電です。火力発電は温室効果ガスの排出量が比較的多く、また燃料の大部分を輸入に依存する日本にとっては調達においても課題はあります。しかし昼夜を問わず安定的に発電できる電力源であることから、今後も温室効果ガス排出の低減策を取りながら活用を続けていく必要があります。一方でカーボンニュートラル達成に向け、世界的に再生可能エネルギーに注目が集まっていることから、日本政府も2021年にグリーン成長戦略を策定し、再生可能エネルギー導入の拡大を進めています。それでは再生可能エネルギーについてもう少し詳しく見ていきましょう。再生可能エネルギーとは、風力、太陽光、地熱、水力、バイオマスといった自然界に常に存在するエネルギーの総称です。その大きな特徴は、枯渇しない、どこにでも存在する、 CO2 を排出しない、増加させないの3つです。再生可能エネルギーによる発電は、その性質上国や地域によって向き不向きがあり、各国ごとに力を入れる計画も異なります。